バンダイより、仮面ライダーゴーストガシャポンゴーストアイコン12発売。ガシャポンゴーストアイコン第12弾再録祭りもクライマックス。すべてのアイコンを所持している方は無視していただいて構いません。さて、今弾にはガシャポンゴーストアイコン07にラインナップされ、圧倒的人気だったゴーストアイコンブランクが再登場。なんと番組の方にも再登場する予定なので、ファンは入手し忘れないようご注意を。ちなみに今回はエジソンやツタンカーメン、グリムなど番組でスペクターやネクロムが手にしたアイコンを重点的にラインナップしています。卑弥呼さんだけは大人の都合です。あとロビンフッドをまた入れたいと言ったら怒られました。さてさて、再録祭りはここでおしまいです。いよいよ次弾ガシャポンゴーストアイコン13には新たなゴーストアイコンが登場。アメリカ大陸を発見した英雄、クリアエメラルドグリーンにラメ星形が美しいゴーストアイコン、その勇姿は続報をお待ちください。ラインナップ、1エジソンゴーストアイコン、2卑弥呼ゴーストアイコン、3ツタンカーメンゴーストアイコン、4信長ゴーストアイコン、5フーディーニゴーストアイコン、6グリムゴーストアイコン、7三蔵ゴーストアイコン、8ダブルゴーストアイコン、9ガイムゴーストアイコン、10ゴーストアイコンブランク。発売予定日2016年5月中旬。価格は400円税込みです。